ちを癒したまえ。かの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。どけ！かの者の剣となれ。かの者に風のごとき軽さを。かの者たちを癒したまえ。かの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。
練の成果が出たな。かの者の剣とな。強くなったことを実感するな。これ以上は。よし。やりましたね、王子。ああ、そうだ。あなたがレディ様です。君は私はベティ。あなたもよく知る。ランスの兄、ランスに、ご助力。ランスが。それは。ええ。帝国が混乱の折に。しかし、一時とはいえ。ただでとは申しません。兄を救ってくださるなら。そこまでの覚悟か。だが。ちょっといいですかい。要は王子の兵なら、私的にそこのお嬢さんが雇った傭兵って体裁ならどうです？いい案だ。仕方ありません。そういうことでしたら。ですな。イルザ王子。私も。すまないみんな。だが。感謝いたしますわ、レディ様。私が奮起すれば、皆はつい。ラングリッサーを取り戻したレディンの前に現れたのは、ランスの妹、ベティだった。